こんばんは、大阪通天閣ですね、久しぶりに新世界に来ました、外人さんも多くてね、もうすごい一大観光名地ですよね、観光地になってますよね。今日はね、一人なんですね。まあ市場調査といいますかね、マツカフェ TV、新たな、まあ、バージョンに入っているというか、マツカフェ TV、ね、営利企業化しますんで、いろんなね、お付き合いをしながら、新しい展開をね、探しているっていうところですね。まあ今後今までとね違う方向に進むのかどうかも含めていろいろ試案中です。はい。まあおかげさまで少しいい人と巡り合ったりして、なんとかねいけるんじゃないかなと、新しい展開に持っていけるんじゃないかな、企業として、やっていけるんじゃないかなというね、今まで収入ゼロでやってきましたけど、少しずつね皆さんにもご恩返しというか、期待に応えていかなきゃいけないんで、まあ、昨日立花孝さんに会ってね、その立花さん その支援者の方がね非常に嬉しそう、まあ、やっぱり当選してね、あの姿を見てると、あ、僕もやっぱり私のですね、なんていうのかな、私を支えてくれた人たちを喜ばすようにねしなきゃいけないなと、なんかいろいろ立花さんと話をしてね、非常に私と立ち位置が違うと、私はまあ高知白バイ事件脱原発ということでやらなきゃならないことを懸命に訴えてきたんだけど、立花さん全く違うんですよね。まあ、NHK のいわゆる不払い運動をしながら、もうとにかくただひたすら有権者国民の皆さんがね、やりたいことを言ってくれたら、その多く声の集まったことをやりますよと。で NHK の不払いっていうのは、これは皆さんいいんじゃないですか、私はそれはやりますよという、そういうスタンスなんでね。で私が高知の地元に、こだわったことに、対して立花さんはそれすらもこだわらなかったと、まあ、とにかく自分の主張が NHK から国民を守る党というその主張がね通じるところで、やったということでね、まあ、非常にいい、それはそれでね考え方は非常に素晴らしいと思います。でそういうその手法といいますかね、立ち位置というか感覚というか、まあ、見習うべきところは見習って、それからやっぱりそのさっき言ったように立花さんを応援している人が、彼がまあ成功して当選して非常に支援者がやっぱり喜んでるわけですよね。その姿を見てね、まあ、私もやっぱり成功を収めていかなきゃいけないなというふうに思っています。はい。だからまあ、まあ脱原発、そして高知白バイ事件解決、陸山会事件を解決に導いていく、それはもちろんやっていくんだけれども、マチカフェ TV を営利企業として育てていく、まあ、このことでも成功を収めてですね、
やっぱり皆さんをこう私を支えてくれた人を喜ばすようにね、そういう風にしたいなという風に思いますね。お座敷テーブル開きました、よかったらどうですか。まあ、じゃあ次行きますよ。じゃあちょっと歩きますかね。ロボさん、ロボさん、ロボさん、でかいわこれ、でかいわ。すごい並んでますね。ゴールデンウィークなんで、ここも新世界ね、観光地になってるからね、すごい並んでますね。ここはね、いつもこう派手な服振って売ってるよね。大阪らしい服っちゅうたらそれまでやけど、ワクシカツ屋さんでね。でここが私がいつも言ってたあの150円が160円になったうどんそばですね。立ち飲みもちょいちょい入ってますね。ねえ、ここよう歩いたね、本当に。Thank you.
こうさすがに店を広げたね。ここが一番ずっと並んでるんですよね。なんか向かいに店を出したよね。さすがにここでも一回入ったけどな。一回入ったけど僕にはちょっと甘かったけどね。はい、今通ってきたのがね、ジャンジャン横丁ですね。あれ、焼き鳥屋もいなくなってるな。ギター弾いてるおんちゃんとか焼き鳥屋さんとか、あのまあ言うたら整理されたんやな。新聞の屋台もなくなってる。やっぱりちょっとこの辺り路上で焼き鳥を売ってたりアクセサリー売ってたりしたんやけど、あの立ち退きというか整理されたんですね。ここでね、こうやってよくレポートしたんですけどね、大阪の参議院選挙とか、大阪市長選挙の時にね、私が常宿にしていた、一泊二千円の高級ビジネスホテル、の近くですけど、ここでよくレポートしましたけどね。今回というか、大阪でね、泊まる宿は確保できたんで、まあちょっと落ち着いて、昨日の立花さんにその自分の立ち位置がね、彼とはやっぱり違うというところ、まあいわば全く進む方向が違ってたんで、それはもう参考にするしないというか、サッカーと野球ぐらい違うんで、ちょっとそれはね、またいろんな意味で考え方をね、新たにしていきたいですけど、はい、久しぶりに、新世界、ジャンジャン横丁をね、通り抜けてきましたけど、はい、これからちょっとこの辺りね、知った顔にちょっといろんな話をしてきます。はい、今だんだんと今のね、仮住まいの中に布団は東京から持ってきたし、衣類とか鍋釜皿というんかな、ちょっとしたものを家から送るように、高知の自宅から、家内に言って宅急便で、ね、送ってもらうようにして、で
今日オーブントースターなんかもね、家主の方が持ってきてくれて、なんとかこう落ち着いて生活ができそうなんで、でそのあたりが揃ったら、まあ、料理キャスもできるでしょうし、じっくりと今日ももう移動しながらなんで、実は昨日誕生日だったんですけど、ブログもね、ツイッターと連動している分だけは上げたんだけど、他のブログはね、自分で書き込むやつは上げれなくて、まあなんとかこれから落ち着いたらじっくりとやろうと思います。はい。53歳と1日目の藤島でした。ありがとうございます。じゃあ、ちょっとね、この辺りを今日は一人で移動してますけど、まあ、いろいろ考えることがありますね。もうなんかいろんな思い出があって、はい、まあ、放送また明日でよろしくお願いします。